3時半でこの寒さやばない？いやすげえ、多分行くな、マイナス行くわ。3時半でこれか。そら霜霜降っとるわ。朝な、着いたらな、霜で過激だったもんな、全部とか湯気みたいな出てたもん。そうさあ帰ろうか。帰ろうか。楽しんだもんな。楽しんだ。楽しかった。マジ満喫したわ。いや、どうする、ほんまに終わる？え？牡蠣焼くでしょ。牡蠣焼くの。牡蠣焼く。すぐ焼けるやろ、あんなもん。牡蠣焼いて帰るってこと？牡蠣焼いて、たこ焼き。たこ焼きも焼くの？ダブル？寒いね。いや、そうやけど。せやけど、キャンプって寒いもんやんか。冬は。マイナスは寒いぞ。マイナスは寒いやろな。ほんまに。年取るとな、寒さに弱なるわ。ほんまに。骨身に染みるわ。骨身に。一回冷えたらほんま温まらへんねん。温まらへん。永遠寒いの。うん。よっぽどのことがない限り温まらへん。走り回らん。寒風摩擦をせなが。牡蠣焼くか、じゃあ。牡蠣焼こう。焼きましょう。よいしょ。いけそうじゃない、この辺あたりで焼いたらいいと思う、多分。外は使わずにいい感じでフィットしちゃうよ。フィットしてる。シンデレラフィットってやつですこれ。なあ、いけんじゃねこれ。いけんじゃね。なんだ、もう側いらんやん。いや、いるよ。いるな。いるよ、こんなもん。こんなもんやで。
やりましょう。やろうやろう。はい、じゃあ今回こちらのこれ六花さんから、はい、たこ焼き粉、これを作っていきたいと思うんやけども、ソースのいらないたこ焼き粉やん。しかもボールがいらんっていうね、この袋の中で混ぜ混ぜできるのよ。誰のシール貼ってんそれ。お、このね、斉藤夫婦さん、大先輩やん、推薦してあります。はい、関西風のカツオベースということで、はい、作っていきます。作りましょう。はい、卵入れますよ。はい、はい、おとーん、ボールがいらんって画期的やな。そうやね。ほんでしかもな、これ終わった後そのまま捨てれるからな。最高や。よし、あとは混ぜるだけです。混ぜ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 してね。こんな感じ。いけた。うん、あとはもう焼くだけ。焼くだけです。いぐ、簡単でしょ。俺でもできそう。これはもう画期的やで、ほんまに。アウトドアに持ってこいの。たこ焼き。たこ焼き。アウトドアたこ焼き。アウトドアたこ焼き。しゃがめか。ファイヤー。いいね。はい、いいね。いけるのかね、しかし。いけたらすごないこれ。なあ。端っこにいっちゃうの？いけそうな気がするよ。あ、ほんま？なんか電動的、熱電動的な。その優れた素材つきませんね。一応ね、全部周りをね。はい。重油てる、ほら。おお、いける。重油てるよ。優秀すぎるフラットバーナー。こぼれたよ。こぼすんだけはやめて。こぼれた。掃除するの大変やから。それやめていただきたい。こぼれた。おげえ、固まっている。タコが固まっている。あまりの寒さに。うん。ほなもうこれタコ焼き焼けてもタコ生じゃん。生焼けやな。生に戻った状態じゃん。いい。行きましょう。はい。これはもうお店のたこ焼きですよ。いらっしゃい。すいません、たこ焼き6個入り。6個入りね。2つ。3870円です。高っ。誰が買うね、そんな高いたこ焼き。ちょっと火弱いかな。いくよ、ほり。いけた。かわいらしいたこ焼きやな。しょ、おいしょ。いけた、ベリーカステラみたい。いい感じやろ、うん、ちょっとやっぱ CB 感忘れて言いたかったな。ちょっとな、ムラがやっぱり。やろう、真ん中しか焼けへんよ。うん、焼けてる、真ん中焼けてるから。お、真ん中の食べましょう。食べようか、うん、よいしょ。はい、たこ焼き完成。食べよう食べよう。ソースいらんから、まずソースなしで食べてみようか。 OK、 いただきます。あ、おも。あ、そう。いただきます。あ、そう。うん。あっちやだ。あ、うまや。ソースなくてもうまい。だしが。うん。だしが効いてる。あ、これしっかりついてんな味。うん。ソースなしでほんまに十分や。あっ、めっちゃこぼれた。うん、おいしい。うまい。うん、いや、あ、うん、うまい。
うめえな、うん、見て見て、すごい回転焼き、くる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 、食べ物で遊ぶんじゃない。あ、これが本間のたこ焼きやで。あ、本間、うん、知らなかった。すごいやろ、あたこ焼きはそうやって焼いてんの。そうそうそう、この焼き方が一番美味しい。ほら、カツミミ、すごいよ、すげえ。ちょっとソースをかけてみよう。たこ焼き用のソース、はい、たこ焼きソース、だしと醤油の効いたって書いてます。はい、投げたな今。そんなかけ方する。いや、そうやで、それが本場の。そうやで、知らんの。知らんねん、たこ焼きなんか買ってこへんからさ。なんか言うな、なんか言うな。俺たこ焼き買って食わんもん。ほんま知らんな。何も知らんねん。大阪人。いや、兵庫県人。大阪の人ではないです。はい、じゃいただきまーす。ソースバージョン。うん、うん、これはこれでうまい。おいしいわ、うん、うまっ。これでもほんま入れやすいな。でもどこまでお湯入れた？何？あ、見てなかった、ごめん。あ、それで量測んの、一人分の？そこにメモリあるやろ。あるわ。うん。え？それじゃないと溢れるで。あ、そう。見てなかった。溢れるか少ないかどっちかや。どれぐらいが？200じゃない。1人も。お、200は入れた気したけどな。あ、ほんま。あ、でもそのスノーピーク自体が300やもんな。あ、だからか、ほんまこれ入れやすい。ええやろ、うん、安定的に入れれる。そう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 、これでもお豆あんま膨らんでけへん。なんでや、下手くそやね。あ、俺下手やから。うん、私昨日めっちゃ膨らむ。あ、マジ。うん、気持ちいいぐらい膨らんだもん。コーヒーはな、ほんま難しいよな。いつ入れてもまずいねんな、自分で入れた時は。美味しいって思ったことがない、自分で入れて。全然や。全然な。うん。オリーブオイルとバターがいる。パセリと。ニンニク。これはでも入れやすいわ。そうやろ。アメリカン、アメリカンになってない。アメリカン好きやで。
俺だからね、薄いな。これいいな、熱っ。熱いとこ。こんなもん。受けた。どう。量が分からん。じゃあちょっと自分の入れたコーヒー飲んでみり。なんか死んでるこのパセリ。うまっ。うまいですか。なあこれ、自分で入れたと思われへんからうまいな。あ、うまっ。やられそうだ。まあ、ね、感じで。